그거 재밌고 저 소금 일이 이런 거そこはそこ。ここの隙間からちょっと見えてる。下に降りてる。うん、抱っこしてるよ。石じゃない。前前。ああ、見えるんだ。隙間からでも取れた。まだよく見えるよ。ママ。じゃあ。この後リッチに。それで多分普通のリが持ってくる。He's eating raw. いやいや、全然すももをね、昨日みたいにね、あれ出てこない。おんぶして。結構喧嘩したの。昨日だって預けられて出てきたでしょ。昨日は休み。今は一昨日。前も出てきたけどね。ちょっと見えない。Let me see what I out. One over there. There's 1, 2, 3, 4. No, there's 1, 2, 3, 4. そのままね、ちょっと見にくいよね。No, there's one in this one. 頭突っ込まないと見えないから。可愛い。今日は話さない。かわいい。この人はもうそれが来てんの？来てる。そう、行ったって。そんな混んでなかったっけ？土日以外はこれ一個少しね。木の中に。すごいね、キャベツ丸かじりじゃん。見える？あ、キャベツだ。ちょっと。なんかいる、なんか歩いてる。キャベツ。でもね、いくらも食べながらやっぱり遠慮してたのね。みんながいっぱい人参食ってるんで、もう1個か2本だけちょこっと食べてる。ね、子供が吸ってる。ほら。いや、今日はさ、奥さんがおんぶして出てきてくれたあそこで待ったんだけど違ったからさ、そしたら動画撮ろうかなと。ガラスにつけようとしてるから、手が映っちゃった。そうそうそう。ああ。あ、色してきちゃったんだ。あ、書いてた？多分わかんない。ここにいると思う。歩いてきてるうちにあそこ行列がすごく。